徳川家康の祖である松平氏といえば、三河の勢力であるが、近江で活躍した松平氏がいたことを知っているだろうか。その松平氏は、室町幕府将軍の足利義政の正室、日野富子の実家。日野浦松家の日野勝光の下で、近江において活躍し、万を超えると称する大軍を率いた大将でもあったりするのだ。また、同時期に足利義政の側近として権力を握っていた。万所執事の伊勢定親に仕え、京都で活躍する松平氏もいた。まずは、知られざる近江、京都の松平氏の活躍を紹介したい。徳川、松平氏の初代とされる、徳阿弥こと徳王斎は、松平の地の、松平信繁の入り婿となって、松平親氏、信武を名乗り、ぬかた郡の中山十七名と呼ばれる地域に、勢力を広げた。二代目となった友金こと、松平親氏の弟の松平泰親は、応永33年、1426年頃までに、岩津への進出を果たしている。そして、松平親氏の次男で、松平家三代目となった松平信光が、松平家を三河の実力者に発展させるのだが、その松平信光の活躍の前に、近江に現れ、ほぼ同時代を生きたのが、近江松平氏とも称される、松平益親で、系図類では兄弟ともされるが、松平益親は、松平泰親の子とされるので、松平信光とは、いとこになる。松平益親は、画吉3年、1443年、7月から、狩猟場に現れ、日野浦松家の所領となった、大浦、菅浦両将の、代官を務めていた。日野浦松家では、足利義教に、蟄居を命ぜられていた日野義介が、永享6年、1434年に、何者かによって暗殺され、日野重政も、この時に所領を没収されて出家したため、日野勝光が、わずか6歳で家督を相続していた。また、日野宗家の日野有光が、足利義教との対立などから、五男長に転じて、金欠の変を起こして、ぐだぐだとなり、日野勝光は、日野宗家の家督も合わせて継承している。松平益親は、その日野勝光に、代官として仕えていたことになる。代官の益親は、年貢米や年貢銭を受け取って、日野家に納めたり、大浦の村民らに暗殺未遂事件を起こされたりしていたようだが、松平益親が最も活躍したのは、菅浦荘への討伐であろう。大浦荘と菅浦荘は、鎌倉時代からその中間の、諸子、久重の、伝畑をめぐって、何度も合戦を繰り返していたのだが、寛正2年、1461年、7月にも、大きな騒乱を起こして、領主の日野家と、代官の松平益親をぶち切れさせたのだ。大浦荘の山田で、行商に出ていた、菅浦荘の者が殺される事件があり、菅浦荘は、代官に訴えることをせずに、直接報復に出て、山田の集落を攻めて焼き討ちし、四五人を殺害してしまったのだ。この暴挙に、日野浦松家は、行商という裁判を行い、裁判の結果、菅浦荘に対して、討伐軍の派遣を決定した。討伐軍の編成は、日野家の代官である、松平益親を対象に、大浦の将からは、被害を受けた山田に、小山や旗部も兵を出し、方向州の塩津熊谷光介之助や、一族の今西熊谷氏、浅井郡東部の山本氏、浅見氏などが率いる軍勢が多数。同じく、浅井郡東部の八木浜も協力し、大浦の西に位置する海津西の浜省に、海津東の浜省も、船を出している。大浦、菅浦の領主である日野家からは、日野家の所領であった、蒲生郡の日野巻からも、兵を出しており、他には、宝光州の朽木氏と見られる援軍の朽木勢も参加。そして、大将の松平益親には、三河より援軍が上洛して参加したという。これら討伐軍の総勢は、数万騎に及ぶとも記されている。さすがに数万騎は、誇張と思われるが、陣容から考えるに、大軍であったのは間違いないだろう。特筆すべきことは、松平益親に、三河から援軍があったことであり。それによって、松平益親が、三河松平氏の同族であることがわかる。実は、松平泰親と松平益親が、親子だと証明する資料はないのだが、系図類では、二代目の松平泰親の次男とされており、三河からの援軍を得ていることで、親子で問題ないとされている。資料上では、光介の神とされる、塩津熊谷光介之助は時代的に、足利義政に還元して、高野山に追放された、熊谷直澄かもしれない。さて、松平益親が率いる本隊は、大手から菅浦に攻め寄せ、菅大明神前、菅神社まで詰め寄った。大浦勢は、大峰より西段に下り寄せ、裏手の、河野、鍛冶屋寿には、山田、小山勢が回り、矢田部勢は、先の尾崎に向けて、軍を進めたようだ。古東の山本、今西勢は、岩師谷に上陸して控え、
絡め手として、湖上には東西海津勢と八木浜勢が船を浮かべている。要するに菅浦の将は討伐軍に完全に包囲されたわけだ。西の黒鳥方面を開けているのは逃げろということであろう。菅浦の将は集落の境界に四足門と呼ばれる総門を置いて守りを固め、かつて地頭だった塩津熊谷氏を追い出し、孫孫と呼ばれる。自治を行うなど、鎌倉時代からずっと戦闘民族な問題児なのだが、さすがにこの征伐は完全にオーバーキルだったようだ。同姓と姓順の僧二人が塩津熊谷光助之助に仲介を願い、大明神前の松平益親のもとに出頭して、菅浦の将は戦わずに降参した。攻め込まれていたら村が壊滅する状況であったため、さすがに菅浦の将も反省して以後は騒動を起こさなくなったようだ。以上が菅浦文書の菅浦大浦両将騒動記に記された。日野家悲観、松平益親による菅浦征伐になる。菅浦文書は大正時代になって初めて世に開示されたものであり、江戸幕府の歴史には記されない幻の松平氏の歴史であった。松平益親とこの松平勝親は菅浦の将の代官を日野家が、比叡山に寄進する文明3年、1471年まで務めたようだ。松平益親は近江に居住していたわけではなく、活動拠点は京にあり、京で氷菓子の金融活動も行っていたことが確認されている。三河の領主であった松平益親の子の松平益親が、どのようにして、将軍の正室かつ、聖母の実家という日野浦松家の代官になれたのか。それは、具体的な証拠が見つかっていないので、不明であるのだが、松平氏が伊勢氏の悲観になったことが関係していると考えられている。伊勢貞親と日野勝光とは共に足利義政の側近であり、将軍の正室の実家でもある日野家の所領の経営に伊勢氏が協力したことは十分に考えられるだろう。菅浦征伐には方向州の軍事協力があったとみられ、これも方向州の軍事指揮権を持っていた満所執事の伊勢氏の命令によるものと考えられるのだ。寛正3年、1462年から資料に現れる松平親長は、松平信光の授業名である首里之助と泉守を受け継いでおり、近年の研究では松平信光の嫡男であったとされている。徳川の歴史では三男の松平親忠が松平家の四代目とされるが、松平親長が嫡男であるのは間違いないだろう。松平信光によって松平親長は伊勢氏のもとに出仕させられ、その活動拠点は本国の三河ではなく京の満所であった。伊勢氏は鎌倉時代の足利義氏が三河守護となった頃から仕えた足利氏の根本機関であり、一族が三河の滝三次の僧にもなっている。足利義満の養育係であった伊勢貞次が満所執事に任命されると、以降満所執事の職を世襲し、将軍のこの養育係を務めるなど、将軍の側近として室町幕府において権力を掌握していった。伊勢氏の宗家は伊勢の神を関徒とするので伊勢の神家とも称される。松平親長が仕えた時代の伊勢の神家の当主は足利義政の養育係で側近となり、文章の政変で失脚した伊勢貞親とその嫡男で足利義久の養育係となった伊勢貞宗にあたり、忌み名の親の字は伊勢貞親からの変記であったと考えられている。同じく貞親、貞宗の2代に満所代として仕えた蜷川近元の記した近元日記に松平親長が品質している。ちなみにアニメ一休さんに登場する新右衛門のモデルは蜷川新右衛門近政で、蜷川近元はその嫡男になるのだが余談だ。松平親長の主だった職務を挙げると以下のようなものになる。松平親長の資料所見となる寛正3年1462年正月26日の満所内表情記録に見られる内表情はじめへの通い衆としての参加。ちなみに翌年も参加しており、四季三婚の杯役らしい。文明10年1478年2月23日の細川遷区における伊勢貞宗から細川宗明丸政元への使い。同じく文明10年には応仁の乱で西軍だった大内政広が幕府に帰参して周防、長門、豊前、筑前の守護職と石見、安芸の所領を安堵された際の幕府への進物についての足利義政夫人、日野富子への送り状の使いをしている。同年の六角高頼からの進物の奏者版を行っているが、これは大名からの取り次ぎを行い進物の披露などをする仕事になる。同じく同年の六角高頼から幕府への献上金についても足利義政への申し継ぎである伊勢貞広の下で使いを務め、
日野富子への申し継ぎである伊勢盛頼の下でも使いを務めている。他にも応仁の乱で西軍となった足利義満の使者で、美濃から上洛した伊勢貞元を大津まで出迎えたり、伊勢貞宗が一色義直の犬大物に出かけた際のお供を務めている。文明15年1483年には伊勢貞宗から伊達政宗の先祖である伊達家12代伊達重宗に贈られた酒十樽の使いを務めていた。こうした使いやお供に奏者番などが主な仕事で、他には御所の庭の修繕における普請奉行や将軍のお出かけの際の御物奉行、変なものでは伊勢家の風呂番など、いろいろな仕事をやっていたようだが、それは伊勢市の悲観や万所の役人としての仕事の範疇であり、松平氏は室町幕府において伊勢市の家来で陪臣ということになる。要するに平たく言えば伊勢市のパシリだったのだ。将軍の養育係で万所執事として権力を振るった伊勢宗家と、日野富子の兄で足利義政の側近として暗躍した日野勝光という、足利義政期の室町幕府の権力中枢の直下に松平氏がいたわけで、これが松平氏が三河の有力者になり得た理由であるのだが、徳川家の歴史においては表に出てこないものであり、三河物語などでは足利氏の敵であったとされる新田世良田氏の末裔の徳川などとその出自を偽り、独力で成り上がったかのような話を持っているのだ。松平親長が伊勢氏の下で働き始めた頃、三河は荒れた時代であり、父の松平信光が活躍することになるのだが、その原因のほとんどは万人恐怖こと足利義教にあったりする。まずは松平信光の時代の三河で何が起こっていたのか、松平信光が家督を継承した頃に遡って時代背景を見ていきたい。応永32年1425年に五代将軍の足利義和が若くして亡くなり、応永35年1428年に足利義持が後継者を決めずに没すると、後に万人恐怖と称されることになる足利義教が、正長2年1429年に第6代将軍になってしまった。この足利義教によって三河は大混乱に陥ることになるのだが、実は足利義教はリアルに三河にやってきていたりする。対立していた鎌倉公方の足利持氏を牽制するために富士遊覧と称してわざわざ駿河にまで下校してきやがったのだ。この富士遊覧の道中、永享4年1432年6月13日に足利義教は三河の矢作にて一泊しているのだが、そこで不幸にも万人恐怖の不況を買ってしまう者がいた。それは加茂郡西部の高橋の将を地頭として治めてきた中将氏だ。この当時の当主は中将脇秀の子である中将光平のようだが、まず中将光平が富士遊覧の直前になる7月に行われた足利義教の内大臣任官の三代朝廷への挨拶においてお供を務めたのだが、ふさわしくない格好をしていたとして足利義教の不況を買って面目を失うという出来事があった。そして富士遊覧の際にすでに隠居の身で85歳になっていた中将伊豆入道中将脇秀が矢作に挨拶に来なかったことを足利義教によって悪しき振る舞いと断じられてしまう。富士遊覧からの帰落後の10月に足利義教の命令によって京の屋敷を接収された中将光平は高野山に築殿。謝罪のために上洛しようとした中将脇秀はその途中の終わりで、命令を受けたまた守護代の織田氏によって切腹させられてしまった。一緒にいた9歳の孫も祖父に続いて自害しようとするが、それは上位ではないと織田氏に除名されている。この織田氏は残念ながら不明だが織田久弘であろうか。鎌倉以来の御家人で尾張守護や伊賀守護にも任じられた名門中将氏は、鎌倉以来維持し続けた本領の高橋の将に加え、尾張の海東軍など所領のほとんどを失うことになり没落。没収された尾張海東軍は尾張守護の柴義敦に与えられ、本領の高橋の将も西条吉良義直と三河守護の一色義連に分け与えられることになってしまったとされている。だが三河における足利義教の被害者は中将氏だけで終わらない。伝来の丹後若狭三河の守護職に加え一時山城守護になるなど、四色と称される幕府の有力者であった一色義連が足利義教と対立したがゆえに、さらにひどい仕打ちを受けるのだ。永享12年1440年5月15日足利義教の命令で落ち白の討伐のために大和に出陣していた一色義連は、足利義教の密命を受けた武田信秀から朝食に招かれ、
三輪山近郊の飛びの武田の陣所において謀殺されてしまった。同じく大和に出陣していた伊勢守護の時家康持頼もやはり密命を受けた細川持常、長野光藤、武田信秀らによって三輪山の陣所を包囲され、またいとこの島田光清と自害している。命令で出陣したのに謀殺されるとかひどすぎて意味不明なのだが、一色家の家督と丹後伊勢の守護職は冒険で甥の一色の利近に奪われることになる。若狭守護職は武田信秀に与えられて若狭武田氏が起こり、一色氏の所領であった尾張、知多郡も獲得した。そして三河守護職も阿波細川家の細川持常に与えられてしまい、4代60年に及んだ一色氏の三河支配は終焉を迎えてしまう。また一色義津らの中殺後の永享12年1440年6月19日付の足利義教からの御教書が23日に中将持平に届けられていて、中将氏は許されて本領の高橋の将を回復したようだ。またおそらくは所領の回復とセットだと思われるが、中将持平の弟の中将持家が関東に出陣しており、柿津元年1441年の結城合戦で戦功を挙げている。だが所領を一時喪失して没落したことは中将氏の勢力減退を招き、高橋の将では悲観であった柳、寺部などを利用する鈴木氏や広瀬の三宅氏に八草の那須氏などの国衆が台頭することになった。三河を散々めちゃくちゃにしてくれた足利義教であったが、なんということでしょう。柿津元年1441年6月にその足利義教が柿津の乱で侵略されてしまう。柿津の乱は播磨、備前、美作の守護である赤松家の赤松光助、範康の父によって引き起こされたものだが、一色氏や時氏の勢力削減のために行った足利義教の強硬策が次は赤松家の番だと赤松光助の不安を煽ったためともされている。このように万人恐怖こと足利義教によって三河と幕府は大混乱に陥るわけだが、誰だこいつ将軍にしたのはと言いたいけど、神様が決めたことになってるから困る。さて一色義連に代わって細川持常が三河守護となったが、柿津の乱によって足利義教が侵略されると、その9月頃には若狭と三河では柿津の土一揆が発生したとされる。三河における一揆の状況は残念ながら不明であるが、後鏡には細川持常の三河守護代が土一揆によって追放されたとあり、旧守護一色氏の悲観が新守護の排斥を狙った挙兵だったのだろう。文安元年1444年には一色義連の悲観の氏家らが細川持常方に討たれるという事件が起きているが、三河守護代であった氏家宣長は一色義連中殺の1週間後に駿河で討たれているので生き残りの反乱であったとみられる。これら一色氏の悲観の反乱は忠義心とか単純なものではなく、守護交代によって不利益を受けた者らの反発であろう。だが結局三河の守護職が一色氏の元に戻ることはなく、三河では守護細川氏に対する不満がくすぶることになり、干渉のぬかた氷一揆が勃発することになったのだ。三河のぬかた郡において干渉6年1465年4月頃、浪人どもが室町幕府に反旗を翻す大規模な一揆が起こった。一揆は現在の岡崎市井の口町に井の口砦を築いて根拠地とし、街道の封鎖や年貢、官物などを奪う狼藉を働く挙に出たのだ。この干渉のぬかた氷一揆に参加したとされる浪人は、今川家やぬかた氷一揆教名中門織上によると、福光津城の大場次郎左衛門とその弟ども、丸山城の丸山中司の城不死とその一族、芦屋号の芦屋兄弟に、光力号の光力氏と柳田氏、秦名氏号の片山氏、泥号の黒柳氏、小尻村の小尻氏など、ぬかた郡に所領を持つ者らであった。彼らは鎌倉時代からの足利氏の根本機関であったと考えられ、丸山氏などは幕府の奉公衆であったとみられる。今川家においては、三河は東西の吉良氏が抗争を繰り返し、吉良氏の権威が失墜したために浪人が放棄したように書かれるが、実態として守護は一色氏から阿波細川家に移ったのであり、この浪人は守護交代や御領所の設定と奉公衆の配置に、中将氏の復活などで不利益を被った連中ではないかと考えられる。三河の守護職は阿波細川家の細川持常の病死によって甥の細川茂幸に引き継がれたが、浪人の武装蜂起に対して故一色左京の大部一色義連の御家人である牧野出羽守と二木殿の侍西郷六郎兵衛に出陣を命じている。
牧野出羽の神は実名不詳であるが、年代的にはおそらく、平三郎系の牧野重興か、その子の牧野忠敬であろう。西郷六郎兵衛は、三尾大寺城の西郷頼次と考えられている。一騎勢の根拠地となった井の口砦では、この当時の青木川が、新福寺川と合流せずに、南流していたため、天然の要害であった。西郷、牧野の両名は、数百の軍勢で、この井の口砦に攻め寄せ。おそらくは、後に西光寺が建てられる向かい山の地に、本陣を置いた。地形や地名からの推測だが、井の口砦では、南から攻めるほかなく、谷一つ隔てた向かい山が、最も本陣にふさわしい位置であろう。井の口砦での戦いは、3日未満にわたる攻撃によって、一騎の主会の一人である、丸山中司の城が討ち取られて集結した。この地にある、仙人塚や大衆塚は、通説では、井田の合戦のものと、されているが、最近の研究では、明応2年の井田の合戦は、なかったとされているので、井の口砦での戦いのものであろう。だが、砦を陥落させることには成功するものの、他の浪人どもには、まんまと逃げられてしまったようだ。一騎勢は、おのおのが、自分の領地に逃走、今度は砦に寄らずに、各地で狼藉働きを続け、ぬかた郡一騎は、第2ラウンドへ移行していく。一騎討伐が進まない事態に、豪を煮やした細川重幸は、室町幕府の万所執事である伊勢貞親に一騎討伐の助成を願った。この伊勢貞親に一騎討伐を命じられたのが伊勢氏の悲観であり、上野城に勢力を持ち、万所大の蜷川氏の所領である、大平郷の代官でもあった戸田壇上左衛門宗光と、同じく伊勢氏の悲観として岩津城と中山十七名を治めていた、徳川家の先祖である松平泉の神信光の両名であったのだ。寛正6年、1465年、5月26日付で、松平泉入道に、万所大の蜷川近本を通して、万所執事の伊勢貞親から、一騎への加担の禁止と、一騎の早期成敗の命令が出された。同じく、戸田壇上左衛門の城に対しても、同日付で、大平郷の代官である、蜷川敦親を通して、大平近辺を徘徊する。浪人への加担の禁止と、成敗の命令が下される。戸田宗光は4月17日に伊勢貞親の嫡子である伊勢貞宗にお目見え、謁見をしており、在京が確認できるので、一騎の討伐令を受けて三河に下ったのかもしれない。岩津城の目と鼻の先に位置する井の口砦の放棄を放置し、一騎に助力すらしていたと思われる松平信光は、嫡男の松平親長を仕えさせていた伊勢氏から命令が出ると、走りがごとく即座に向かった軍一騎の討伐に向かうことになる。伊勢貞親と松平信光は、勢力拡大のために、一騎を放置して、派兵の機会を伺っていたとしか思えないのだ。戸田、松平による、ぬかた郡一騎の討伐は、6月に行われたとみられ、戸田宗光は、大平口から、丸山一族がこもる、丸山能登城を攻撃。丸山彦次郎らは、戸田宗光に攻しきれずに、城から逃走を図るも、東のほぼに置いて討ち取られた。一般的に、大平において、丸山らは、撃たれたとされているが、ほぼで撃たれたと記すものがあり、知性的にほぼであろう。松平信光は、大場次郎左衛門と大場長万次の兄弟がこもった。福光津城に攻め寄せたとみられ、位置的に光力士や柳田氏、芦屋氏も討伐したと思われるが、残念ながら、記録には残っていない。長万次は大場氏の菩提寺であり、大場氏の墓が今も残る。今川家では、松平信光のこの大井之助が、大場次郎左衛門を、討ち取ったとされ、この大井之助は系図などでは、松平元義とされている松平正則のことであろう。福光津正規では、城中の表区というものが内容したため、松平忠貞が、自ら福光津城に進んで、大場次郎左衛門を捕獲して、首を取ったと記しているが、松平忠貞は、松平正則の子になる。福光津松平家の系譜は、混乱というか、細工がかなりあるようなので、初代とされる松平忠景に、二人分の自責が合体しているようだ。福光津城の傍らには、かつて、表区塚があったとされ、表区下という地名が今も、福光津城跡の北に残っている。内容した表区なるものは、実際にいたと思われ、松平正則が、表区の手引きで、大場次郎左衛門を撃ったのだろう。大場次郎左衛門を撃ち、福光津城は落としたものの、弟の大場長万次と、芦屋助三郎を取り逃がしてしまったようで、今川家では、芦屋助三郎と大場長万次らが、駿河の丸子の奥に位置する。寛正院という寺に逃げ隠れていたとされ、たまたま駿府より宇津山部に鷹狩りに来ていた。今川義忠によって寺を包囲され撃たれたと記されている。7月29日には戸田宗光が上洛して伊勢貞宗に対して、
八朔のお礼行事を行っているので、干渉のぬかた氷一揆はそれまでには集結していたのだろう。このぬかた氷一揆の征伐の結果、軍功を挙げた松平信光には、恩賞として結所地、領主不在の地の大官職が与えられ、福光津は松平正則、片原には松平光忠、竹の屋には松平盛家、鴨田には松平親忠と松平信光は各地に子を配置することになる。これが後に、いわゆる十八松平などと称される。松平一族の分家の創設の走りとなっていくわけだが、ぬかた郡南部、保井郡西部への松平氏の進出は、その中間にあたる。明大寺城の西郷頼次との対立を生むことになった。西郷氏は一般的には、西郷頼次の父である西郷次頼が、明大寺に屋敷を構え、享徳元年、1452年に音川対岸の、竜頭山に西郷頼次が砦を築いたとされ、これが岡崎城の前身になる。三州八大紀古伝集では、松平康親の時代に西郷氏と戦い、和睦したと記されているが、松平信光によるぬかた郡南部進出が、西郷氏との軋轢を生んだと考えれば、大臨時由緒にある。文章年中、1466から1467年の和睦の方が正しいと思われる。松平信光はぬかた氷一揆の鎮圧で得た、福光津、片原、竹の屋などの、神領との連絡に、明大寺の地が必要となり、西郷氏を屈服させて、この松平光重を養子として送り込んだのであろう。西郷頼次は、大草の地で隠居し、松平光重が岡崎松平や、大草松平と称される松平氏の分家を創設することになった。このように、松平氏が各地に一族を配置し、一躍、西三河の有力者となり得たのは、万所執事の伊勢氏による命令によって、一揆を討伐し、その恩賞で新たな窮地を得たことが大きいのだが、当然のように、三河物語には記されておらず、江戸幕府末期の天保12年、1841年に完成した、長野旧聞方向に、その記録が載せられるまで、徳川の歴史では語られることはなかったのだ。そしてこの直後に、京では応仁の乱が勃発する。応仁の乱の後にも、松平親長は伊勢氏の家来を頑張っているので、三河物語に記されている松平信光の軍事行動は、三河の応仁の乱における伊勢氏の命令とするのが妥当だろう。それは、荻生、北丘の攻め取りと安城城の奪取であり、後の徳川家に直接つながることになる。安城松平家の誕生は応仁の乱によるものであり、松平氏が伊勢氏の家来として戦った結果であったのだ。語りたいことはつきませんが、今宵はここまでにいたしとうございます。松平氏の動画をもっと見たい方や、この動画を面白いと思ってくれた方は、チャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いします。メンバー登録によるご支援もお待ちしております。ここまでのご視聴、ありがとうございました。この動画は、ご覧の守護大名の協賛でお送りしました。本当にそなたたちのおかげなのじゃ。